ホラトドース、皆さんこんにちは、マリコです。スペイン語にも日本語と同じようにたくさんの格言やことわざがあります。哲学的な意味を持つものから軽い意味のものまで様々ですが、こうした表現を知っておくとスペイン語の理解が深まり、自分の表現の幅が広がること間違いありません。ということで、スペインでの日々の生活の中でよく耳にすることわざを100種類厳選し、全100本の動画でご紹介しています。前回までにご紹介したことわざは説明欄にリンクを貼っておきますので、合わせてご覧いただけると嬉しいです。スペイン語のことわざシリーズ第48弾は、始めよければ終わりよしです。バーモサンペファ。その1、このことわざの意味。Lo que bien empieza, bien acaba. 始めよければ終わりよし。直訳すると、順調に始まったものは順調に終わるとなります。何事も始めがうまくいけば、すべてが順調に進んで、最後には良い結果になるのだから、新しいことを始めるときは気合を入れて取り掛かりなさいという教えです。その2、このことわざの単語文法解説。Lo que bien empieza, bien acaba. 始めよければ終わりよし。Lo que、 これは何々することはとか何々するものはという意味になります。Bien、 これは副詞でよくという意味です。Empieza、 動詞 empezar、 始めるの三人称単数形の活用です。Bien、先ほどと同じく副詞でよくという意味です。Acaba、動詞 acabar、終えるの三人称単数形の活用です。全体で、Lo que bien empieza, bien acaba。始めよければ終わりよしとなります。その3、このことわざの発音練習。まずはゆっくり発音します。私の発音の後に皆さんが発音するスペースを設けますので、字幕を見ながら発音してみましょう。Lo que bien empieza, bien acaba. Lo que bien empieza, bien acaba. Lo que bien empieza, bien acaba.今度はもう少し早めに発音してみます。同じように私の後に発音してみてください。Lo que bien empieza, bien acaba. Lo que bien empieza, bien acaba. Lo que bien empieza, bien acaba. 最後に字幕なしで発音してみましょう。Lo que bien empieza, bien acaba.Lo que bien empieza, bien acaba. Lo que bien empieza, bien acaba. 素晴らしいです。その4、このことわざの反対の意味の表現。Lo que mal empieza, mal acaba. 粗悪に始まったものは不完全に終わる。これは先ほどとは逆に、適当な感じで始めたら不完全なままで終わりますよという警告です。日本語でもよく聞かれる、終わり良ければすべてよし。これはシェイクスピアの戯曲、All's well that ends well から来ているので、当然スペイン語訳もあります。スペイン語では、Bien está lo que bien acaba と言います。スペイン語のことわざシリーズ第48弾。始めよければ終わりよし、いかがだったでしょうか。このことわざが役に立ったと思ったらぜひいいねお願いいたします。こちらのチャンネルではスペイン語だけでなく、スペインの文化やスペインの世界遺産などを発信しています。チャンネル登録をしていただき、ベルのマークをオンにしていただくと、新しい動画がアップされた時にお知らせが届きますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。Muchísimas gracias por ver hasta el final y nos vemos en el siguiente video. ¡Hasta luego!